はい、おはようございます。おはようございます。今日は何の作業ですか？今日は自分はあそこの一箇所空いてるうん。ところのエアコンの下地作りですね。はい。穴開けとね。そうだね、穴開けと下地作って、あとは電気の方いければやろうかなっていう感じですかね。はい。なおさんの方は？私は前回北側の石膏ボード貼ったんですけど、今回はこっちの南側の部屋ですね。石膏ボード貼りをしていこうと思います。はい。今日終わらせるのが目標ですね。ボードは。そうだね、多分いけると思うんですけど。では本日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあまず前回直樹さんが作ってくれた作業台からですね、設置していこうと思います。じゃあ私はこっちの南側の部屋の東側の壁ですねの窓上からやっていこうと思います。じゃあ下地のサイズ測ったので軽量の石膏ボードですねの方も測ってカットしていこうと思います。今カットしたやつがここに入っていきます。はい、じゃあ今度こっち側の面ですねカットしていくので、はい、サイズは写し取ったのでカットしていきます。意外と片付け飛ばされる。谷君投げてたの片付け飛ばないんじゃない？意外とね、なんとか持ってる。持ってるという人なんか。持ってんじゃない？うん、なんか工程ついて。じゃあ取り付けていきます。
これでですね、東側の窓上が止まったので、はい、今度はこちらですね、南面の方をやっていこうと思います。はい、自分は断熱材の方を外していきます。断熱材外し終わったんで、今度下地の材を切っていきます。はい、それじゃあ今度は下地材の下地をつけていきます。はい、今度は下地材つけていきます。はい、穴位置決まったんで穴開けていきます。ちょっとこの右側の方は間違ったんで、左側の方で穴開けます。はい、穴開きました。はい、とりあえず形になりました。これで下地完了です。で、問題はここが1枚で入るサイズか。あ、入る。次はじゃあこっちの南側の窓上ですね。また針をかわさなきゃいけないので、そこのサイズも書き取ってやっていこうと思います。ようやく窓上が全部終わりました。これで他のところはだいぶ楽になりますね。じゃあ今度はこの窓横入れていきます。残り4枚、1、2、3、4枚分ですね。よいしょ。
ドア開けてすぐ階段ってある？もうしょうがないんじゃない？はい、買ってきた軽量の石膏ボードの在庫がなくなったので、ここからですね、通常の石膏ボードの黄色になります。黄色の1枚目が入りました。残り2枚ですね。こっちですね、入れてみます。階段上のところですね。はい、入れていきます。断熱材いるね。そうだね、断熱材。とりあえずサイズは見るけど、断熱材。サイズは OK。はい、断熱材です。断熱材ですし。断熱材忘れてた。切れ端使ったから。この隙間ってなんだって。ゴーボードのビスそこ打たないでしょ的な感じなんですけど。ここはコード出したいんだよね。そうだから入れなくていいんじゃないかとは。こっちはいるよ。そこは入れる。そこは入れる。こっちだったかな。固定していきます。はい、接続完了です。直樹さんにブレーカーやってもらってる間に、私はですね、こっちの西面の石膏ボード3枚貼り終わりました。色違うのすごく微妙ですけど、見た目の違いしかないんで、珪藻土塗ったら変わんなくなりますかね。で、残るはここですね。午前中直樹さんにエアコンの下処理してもらってたところを石膏ボード貼っていきます。で、ラスト入れてみます。終わりですね。じゃあちょっと散らかってるので片付けていきます。めっちゃ反響する。はい、お疲れ様です。はい、お疲れ様でした。石膏ボードは貼り終わりましたね。はい、貼り終わりましたね。めっちゃ響く。そう、めっちゃ反響するんだよ。片付けと思ってさ、もういらないもの全部下ろして掃除機かけたんだけど、はい。そしたらすっごい反響する。すげえスタジオかっていうぐらい反響する。ここで歌ったら気持ちいいかもしれない。どうなんだろうね。エコーめちゃくちゃかかってる。エコー聞いてんの。そういうこと？荷物を全部入れればさ、また反響しなくなるけど、あれだよね、引っ越しと一緒だよね。引っ越した先っていうか何もない状態だと反響する。次回はパテ埋め？次回は、直樹さんには南側の電気つけてもらわなきゃいけないけど、いやパテ埋めの前に多分窓枠の方を先にやんないと。
まあ確かにね。あとは今回仮止め、石膏ボードだからエア使ってね、前に買ってたやつ止めなきゃないね。そうそう使ってみてっていう感じなんじゃないかな。そうですねっていう感じですね。そんな感じだね。はい。これで住めるかっていうとちょっといやちょっとなんか一面だけ黄色いし他緑なのにそこ3面だけ黄色いし、なんか微妙にさ、色合い的にそっちの部屋とかはさ、もうなんかできたかなく全部色統一してあるからね。できたかなく出てるけど、ほぼ下地だからそうだね。どっちかの色で統一されてればいい感じの雰囲気に見えるんだけど、いい感じの雰囲気のできたかな感はすごく出てるね。これさえこの3枚さえなければねある程度貼り終わって綺麗になったねって言いたいとこだけど、ちょっと台だしなかなかのやっぱ逆光な。足りなくはねやっぱこの黄色が入っとったにひどいななんで色違うんだろうっていうかあるからっていうかもったいないからねえじんくん。終わったよ。お掃除もしたよ。私お掃除もしたよ監督。はい上手。何俺抜きでエンディング撮ってんだ呼べよ。ちゃんと仕事しに来たぞ。じんくんもお疲れさん。あれじんくんなんかやったっけ。じんくんは私たちを癒しているね。今お仕事しに来た。そうだよ。